ん、こんにちは。みおです。Junです。お久しぶりです。すごい長い間 YouTube のビデオが止まってしまったんですけれども、来ましたキャンプシーズンということで、ちょっと Vlog を再開させていただきたいと思います。本日、2021年6月ですね。初キャンプやってまいりました。嬉しいことに夏日和で30度以上の日が続いてるので、そうカナダにしては珍しいんですけれども、山の中に来ると涼しいので、ラッキーでしたね。雨降ってないだけですごいラッキーでした。今から、テントですね。を作って、火を焚いて準備していきたいと思います。ゆるりとした Vlog になると思いますが、最後までご覧ください。が出来上がってきました。じゃん。ヴィンテージハンマーで35円。35ドルです。35ドルです。私もテントはコダックキャンパス。今年の新入りはこちらのマットです。毎回キャンプに来るとほとんどテントで過ごすことがないので、それはもったいないということで、今年はちょっとチルできるキャンプにしようと少しずつ準備してきました50ドル5000円ぐらいですね。フロムチャイナですちょっと今年はこれで我慢します。しかもちょっと小さいね買った時はすごいいいクオリティかなって思ったんですけど、来るとあれちょっと違うみたいなやつですね。ポットを作ってます。ライト持ってきましたか？はい。Like this sound. It's very nice. Fire.
の夜を明けて快晴です。昨日寝たのが12時過ぎだったんですけど、よく寝れました。起きたのが8時かな。とりあえず朝ごはんにしたいと思います。ホットドッグを作ろうと思ったんですけど、主人の友達が来てて今日帰る日ということで朝ごはんいただきました。いただきます。おいしい。今夜は餃子作ります。
今回のキャンプは鹿をすごいたくさん見て、キャンプサイトでも5、6匹いたかな。赤ちゃんの鹿から普通の大人の鹿までいっぱいいて、結構バンフでは初めてかなっていう感じだったんですけど、そんな感じのキャンプでした。でお天気もすごく良くて、日中はすごい暑いくらいでした。今から夜道をしながら帰りたいと思います。今年一発目のキャンプだったんですけど、来月、再来月ともっと行き